皆さんは水力発電所がどこでも建設できると考えていますか？水の豊かな日本でも実は建設ができない河川があります。その一つが温泉と言われています。日本は水力に適した山脈がそびえ立つ島国ですが、その一方で温泉の宝庫とも言われています。今回は水力発電所の天敵とされる温泉とどのように向き合ってきたか、その技術と歴史を紹介してみたいと思います。温泉というと観光地、のんびりできるゆったり夢気分など、心身ともにリフレッシュするための明るいイメージが多いですよね。でもこの温泉は実は自然界にとって猛毒であることを私たちは目をそらしています。温泉は肌をすべすべにする作用、つまり強い溶解性を持っています。濃度によっては金属、さらにコンクリートまで溶かしてしまう強い成分も含まれています。水力発電所では水車を溶かしてしまうため、こうした温泉を使用することができませんでした。この温泉問題に長い間悩まされてきた河川が群馬県にあります。群馬県を流れる吾妻川は魚も住めぬ河川として死の川と呼ばれてきました。電力関係者、農業関係者からは毒水と呼ばれ、生物が住めないことを示しました。白砂川に流れ出す高濃度の温泉水が浮遊物、汚泥、さらには強酸水を流し、河川を白く濁してきました。こうした水質問題により長い間農業、漁業、さらには林業としても使えない河川とされてきました。もちろん水力発電所には利用もできず、水量と落差があるのにもかかわらず何にも利用することができませんでした。ところがこの吾妻川では大正初期から水力発電所の建設が開始されていきました。死の川と呼ばれた吾妻川では、草津温泉からの高濃度の酸性排水により開発は容易ではありませんでした。そこで温泉の影響のない吾妻川支流の開発が順次開発され、大正11年から球磨川の発電所が順次竣工していきました。この吾妻川本流で初めて建設が開始されたのが金井発電所でした。京浜電気鉄道が所有していた需要地に電力を供給するために建設された発電所でしたが、なぜ吾妻川を使用することができたのでしょう。その答えは河川の構造にありました。温泉水は源泉であれば高濃度な酸性を噴出しますが、吾妻川の無数の渓流、さらに支流によって濃度は徐々に低下し、水力発電所で使用できる濃度に下がっていたのです。そこである程度の濃度になるのが島川合流点下流とされたので、この下流域に発電所が建設されることになったのです。吾妻川は河川全体が強酸性の河川と思われていますが、一定の河川流入によって希釈され、水力発電所で利用できる区間が存在していました。これに着目したのが東京電灯でした。大正初期から電力需要の逼迫に伴い、新規で水力発電所の建設を続けた東京電灯でしたが、開発のために別会社を設立して各河川の開発を進める方針を打ち出していました。さらに裏手形などの資金援助を続けながら、東京方面に全電力を送電するのを条件に発電所の開発が進められていました。その一つに吾妻川電力があります。吾妻川上流の開発を進め、この発生電力はすべて東京へ送電する目的とされました。最初に建設された今井発電所は大正14年に竣工した吾妻川電力最初の発電所でした。実は吾妻川の上流区域は下流の白砂川に比較して水質が安定しているとされました。そこで
万座川の合流点にダムを築造し、ここから水路で今井発電所へ取水し、さらに放水流をそのまま下流の羽尾発電所へ放水する計画が立てられました。さらに山頂付近に建設することもあり、冬場に吾妻川の流下量が減少することから、年間貯水量を均一化し、渇水時に最大出力を4時間供給できるように、上流に田代貯水池を築造しました。田代池からの放流により、下流の発電所は高出力を発揮できる、当時は画期的な発電所として東京の電力を支えました。しかしこの水路形態でも徐々に問題が発生していきました。吾妻川電力が開発を進めてきた発電所で、希釈法を導入した発電所があります。希釈法とは、家内発電所のように複数の河川が合わさり、水質を改善する方法のことを示します。それが西久保発電所のことでした。西久保発電所の山頂にはあまり知られていませんが、巨大な貯水池が設置されています。一般的にこうした調整池は発電所の最大出力を容易にするために運用上の観点から建設されることが多いのですが、西久保発電所では水質改善のために導入されたとも言われています。当時万座川は上流の万座温泉から高濃度な温泉水が流下していました。しかし途中の渓流が合わさることにより、ある程度の水質に希釈されていましたが、大正15年以降から徐々に水質が悪化してきました。その要因となったのが硫黄鉱山でした。長野県と群馬県の県境に消えた町として有名な小串鉱山にあります。現在も大規模な地滑りが進行しているとして立ち入りが禁止されています。小串鉱山は三井工業の姉妹会社であった北海道硫黄によって昭和4年頃から開発が着手されました。当時鉱山の開発は輸送面から長野県側から開発予定でしたが、鉱山排水をめぐり群馬県側に流すように指示され、鉱山は群馬県側に建設されました。当時から死の川と呼ばれた吾妻川に排水したところで、温泉と同成分のため、これ以上流下量が増えたところで大差ないとされてきたためでした。温泉の湧くところに硫黄あり。この言葉が流行したのが大正時代の終わりかけで、硫黄を利用する肥料、マッチの原料、さらにはダイナマイトなど火薬の需要が高騰したことから、温泉を付帯設備とする鉱山開発が盛んに行われました。特に群馬県は排水に関して規制が緩いこともあり、白根山周辺は硫黄鉱石ラッシュが巻き起こり、特に草津町を中心に多数の鉱山事業者が採掘を開始していました。温泉の名勝地と知られる草津温泉も、実はこの鉱山ラッシュによって栄えた町の一つでした。当時日本窒素肥料が草津硫黄工業株式会社として谷所鉱山の開発が着手され、1日に数十円の取引しかなかった草津郵便局は数十万円の取引額に切り替わり、現在の草津温泉の姿になっていきました。鉱山の開発が盛んになるにつれ、万座川流域の鉱山開発が盛んになり、万座川に大量の鉱山排水が流れ出しました。当初希釈されていた支流からも高濃度の硫黄を含む排水が流れ出し、万座川は徐々に強酸性の河川になりました。吾妻川合流点から取水をしていた今井発電所、さらにその下流設備に高濃度の強酸性の水が流れ込み、近いうちに発電所が打撃を受けると考えた吾妻川電力は万座川を全取水しない方針を打ち出しました。その対策の一環が西久保発電所でした。西久保発電所は香沢発電所からの放水を直接水路に流し、途中の支流すべてを取水しました。これは途中の渓流が万座川から下流域で
使用できない毒水に切り替わるため、可能な限り水を無駄にしない考えでもありました。この水量と万座川から少量の水量を調整池で合流させることにより、万座川からの強酸性水を希釈させました。さらに、発電後の放水は河川に排水せず、今井発電所の水路に接続することで、従来のダムを水量不足時の予備取水口として、可能な限り万座川を取水しない水路構造に切り替えられました。こうした希釈法による水質改善もあれば、さらに特殊な水路構造を持つ発電所もありました。上流の吾妻川は無数の湧水、渓流を応用することで希釈法が導入できましたが、下流の発電所は吾妻川を使用しなくてはいけません。では、どのように下流の発電所が問題なく稼働することができたのでしょうか。実は水路の構造を見るとその答えがよくわかります。昭和4年、松谷発電所が竣工しました。上流の吾妻川電力の開発により、水質の安定した水は羽尾発電所から吾妻川へ放水され、これを取水することで発電が可能でした。しかし、白砂川の水量をある程度取水する考えもありましたが、洪水時にあふれた水が水路に混入するのを避けるため、吾妻川と白砂川の合流点の上流で取水することにされました。この松谷発電所の開発地点はもともと下流で大規模発電所を建設した関東水電によって水利出願されたものでしたが、群馬水電の必死の交渉により松谷発電所として開発することができました。さらに松谷発電所からの放水流はそのまま下流の原町発電所へ送水し、吾妻川の毒水を取水しないように発電が続けられました。原町発電所に取水用のダムがないのは毒水を避けるためでした。昭和15年、従来開発困難とされてきた白砂川についに開発が着手されました。希釈法と洗濯法による水路構造を応用し、開発されたのが川中発電所でした。川中発電所は白砂川上流の花敷温泉上流の水質が安定した区間にダムを築造し、さらに酸性質の長笹沢川をダム湖で希釈することで水質を安定させました。さらに発電後の放水は松谷発電所の調整池に接続し、下流の発電所の出力増強に利用されました。これも毒水の区間である吾妻川を避けるためでした。温泉を極力避け、水量が確保できる場合はある程度希釈するものとして酸性水を規定量取水する特殊な水路構造そのものでした。現在品木ダムで中和処理によって白砂川の水質も改善され、従来開発が困難だった白砂川を利用した発電所が建設され、電力利用が開始されました。しかしこうした方法が採用できない発電所はより過酷な事業が続けられていました。水力発電所の計画は考え方一つで建設が困難な河川でも対応することができました。方法は様々で、温泉水の毒水を希釈したり避けて建設をすることで毒水を極力取り込まないようにするものでした。しかしこうした考えでも対応できない発電所が青森県に存在しました。八甲田山からの伏流水を利用する上松沢発電所は大正10年に建設されました。実は駒込川にはもともと2つの発電所がありました。それが初代上松沢発電所と下松沢発電所でした。青森電灯が明治41年に下松沢発電所を竣工させ、需要増大に伴い大正5年に取水口のすぐ上流に上松沢発電所を建設しました。さらに大正10年に上松沢発電所の水路を新規で建設して出力が 3000kW になりましたが、
下松沢発電所は下流にもかかわらず休止されることになり、さらに上松沢発電所も設備が危険状態とされました。昭和3年以降、代替発電所として堤川に発電所が順次竣工すると、上松沢発電所は休止されることになりました。2つの発電所を休止に追い込んだ要因が腐食でした。青森電灯が建設を開始した駒込川は、強酸性の河川として、実は開発が着手される前から魚の一匹もいない毒水として有名な河川でした。しかし、一般的な温泉が流れ出す河川のように濁りもなく、一見問題のない河川と思われ、大滝などの滝の落差があることから、有料地点として発電所の建設が開始されていました。しかし、下松沢発電所では、竣工後しばらくして、水圧鉄管、水車などの金属が腐食により、稼働が困難に陥りました。そこで、上松沢発電所を改造して、この出力を引き受ける状態にしましたが、上流はさらに高濃度の毒水により、水圧鉄管が著しい腐食を起こし、設備の安全が保証できない状態に陥りました。そこで、上松沢発電所を一時休止することにして、代替で堤川に発電所が建設され、上松沢発電所の出力は、堤川の発電所で賄うことにされました。ところが、堤川も大きな問題を抱えていました。実は堤川上流の荒川は硫黄による酸ヶ湯温泉が多く、古くから名湯として知られていました。一見濁りもなく水質も問題ないように見えますが、高濃度の硫酸が混入し、通常の発電設備では腐食に耐えることができませんでした。そこでアーム虎鉄を使用することで、この問題は一時的に解決されました。アーム虎鉄とは、簡単に言うと高純度な鉄のことです。通常発電所などで使用する水車、鉄管は強度を持たせるために鋼が利用されます。鋼は鉄に炭素を混ぜた合金ですが、耐食性がないため、一定の濃度を超えた酸性溶液によって溶解してしまいます。これは鉄の密度が低く、合金に含まれる鉄の被膜が酸性溶液によって腐食を起こし、連鎖反応で腐食が進行してしまうものでした。そこで、高密度の鉄を利用したアーム虎鉄は、多少の酸性溶液でも腐食しづらく、耐食性のある鉄として、インドのデリーの鉄の塔など、古くから使用されてきました。このアーム虎鉄を利用して、堤川の発電所は建設されていきました。矢別発電所が昭和3年に竣工し、さらに下流に寒水沢発電所が昭和4年に竣工しましたが、ダム建設によって発電所が引っ越しされて、ダムの下流で運転を続けています。さらに下流に大不動発電所が昭和3年に竣工し、堤川の一連の発電所はアーム虎鉄を利用することによって無事に竣工を迎えました。しかし当時の資料では、この一連の建設に使用されたアーム虎鉄は腐食試験の一環として導入されたため、その後どうなったかは不明とされています。アーム虎鉄による摩耗が減少したとされた一方で、休止中の上松沢発電所では新技術が導入されていました。堤川の開発が完了すると、設備が休止状態になった上松沢発電所は調査研究が進められていました。特に水圧鉄管、水車の摩耗が激しく、これを打開する必要がありました。堤川の発電所で使用されたアーム虎鉄は、強度の問題から水車には利用されず、臨青銅が使用されました。青銅はお寺の鐘などで利用されるもので、身近なものでは10円玉が有名ですよね。銅と錫の合金で、銅の単体では柔らかいため、錫を混合することで強度を上げることができました。しかし、
銅は精錬時に空気が混入するため、徐々に銅が酸化反応を起こし、表面が徐々に腐食していきます。そこで精錬時にリンを加えることで、溶解中の銅から脱酸作用を起こし、腐食に強いリン青銅が出来上がります。青銅と同様に強度があり、耐食性に優れた金属として水車のランナー、ガイドベーンに利用されてきました。しかし銅は金属としても高価なものに分類され、リン青銅は銅を 90% 以上使用するため、水車などの重量物に使用するにはとてつもなく高額なものでした。そこで水車の開発を担っている富士電機に設計を依頼したところ、青銅を応用したアルミニウム青銅を利用することにしました。アルミニウムは腐食に強く、銅と混ぜ合わせることで酸化反応を抑えることができます。さらに鉄、ニッケル、マンガンを加えることで青銅より強度、耐食性が優れていました。また銅を 77% に抑えることができ、リン青銅に比べ経済的に有利な点がありました。こうして昭和12年、上松沢発電所に耐食性に優れた水車が導入され、昭和32年の大改修まで使用されました。その後の上松沢発電所では、昭和30年代から徐々に導入されたステンレスによって耐食性に優れた水車が製造され、この上松沢発電所にも導入されました。こうした耐食性に優れた水車は日本各地の水質の悪い河川に導入され、日本の新しい電力開発につなげられていきました。現在、上松沢発電所は2025年に上流にダムが建設されることで水路が大きく変更されます。大正10年から使用されてきたダムも廃止され、水質問題も多少は改善される見込みとされています。温泉に立ち向かった発電所の開発はいかがでしたか。日本は温泉大国であると同時に、これを打開するために多くの技術が求められてきました。特に水車の材質が最も研究が進められましたが、ステンレスの登場によりその問題に終止符を打つことができました。さらにコンクリートの腐食問題もありましたが、河川そのものを中和処理、さらに水路に樹脂管を利用することで腐食防止も可能になってきました。今後も幅広い分野で水力発電所の建設が進むといいですね。ご視聴ありがとうございました。次回作を急いで制作しております。よろしければチャンネル登録よろしくお願いいたします。